この後大友義秀盆踊りビッグバンドの演奏で生演奏で盆踊りやりたいと思いますが、その前に一つ少しだけご案内させてください。今日はここ東京海洋大学さんの場所をお借りしてやらせていただいてます。トゥデイズアート.jp の中でやるフェスティバル福島なんですけども、今日普段はまあ今大学なのでお酒を飲んだりちょっとできないんですけれども、ちょっとまあ販売も何もできないものですから、ちょっと困ったなという相談をしてたら、特別に今日本当は閉まってるはずの学生生協さん開けていただいて、飲み物とかそちらで買えるようになってますので、ぜひご利用ください。東京海洋大学という看板がある建物の右側かなの、1階になります。入り口がもうちょっと向こう側なので。お酒も売ってるんですか？お酒は、ね、売ってないんですよね。キャンパス内は最近大学はそういうとこ多くてダメなんだ。ダメなんですって。分かった。はい、という俺は下校なんですけど。ですよね、はい、ウーロン茶ですよね。ウーロン茶でもガンガン酔いますんで、はい、打ち上げにいつもウーロン茶で最後まで付き合いするという大友さんです。で、お酒ないし、ないんですけども、ノンアルコールでとにかく今日は飲んでいただきます。で、あとトイレがそこ後ろのね、トイレって書いてありますので、公衆トイレみたいなのがあります。そこをご利用ください。あと喫煙所なんですけど、キャンパス内基本的に禁煙なんですけども、あそこ一箇所だけ、それもやっぱり東京海洋大学の看板がある建物のふもとぐらいに喫煙所が設けられてますので、喫煙される方はぜひそちらでお願いいたします。こんな感じでいいかな。はい、ということでお待たせいたしました。大友義秀盆踊りビッグバンドよろしくお願いします。どうも、踊りましょうね。アマチュア運動からやりたいと思うので、珍しい美の子舞踊団の伊藤千恵さんいます？どっかに。はい、大体です。じゃあ盆踊りの説明を、どんな風に踊るかの説明を最初にお願いしたいと思います。珍しい美の子舞踊団の伊藤さんです。あ、なんかいろんなものがあって、あ大丈夫かな。それではさ、もうちょっとこれ、はい、なんかこれ、こうなるんです。はい、はい、ありがとうございます。照明大丈夫かな、私。ですね、櫓がいっぱいあるんですけれども、この櫓にこういう浴衣を着ている人たちが上がってください。こんばんは、珍しいきのこ舞踊団でーすって感じで、してる人たちの、踊りを見てやっていただきたいんですが、なんかそれぞれ選んでいただいて、矢倉に円を作ってください。どの矢倉でも大丈夫なので、なんかお好きなきのこにっていうとね、ちょっといろいろ問題があるので。違法なきのことかいろいろあるんですちょっとね、いろいろありますので。なんか近い櫓選んでいただいて、はい、で、アマチュア音頭なんですけども、すごく簡単な作りになってます。で、最初は2回チョチョンガチョンチョチョンガチョンって叩いたらずっと進むんですけど、メガネ、これ水中メガネですね。で、これで下見ます。下、そしたらそのまんま後ろに下がります。下がって下がって、でも懐かしいですね。チッ驚いてください。そしたら潜ります。潜ってウニになります。イーガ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 、そしたらパカッとなウニが開きます。パカッとな、はい、夏バッパ、はい、夏バッパで頂上がちょ、この繰り返しです。歩きます。目に下下がる下がる、進みます。ジェ進んでジェ、その場で潜って、イガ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 、進みます。パカッとな、進んでパカッとな、次も進みます。夏バッバ夏バッバ、こんな感じです。はい、じゃあお好きな櫓を選んでいただいてですね、早速丸くぐるぐる、どっち回りになりますかね、こっち回りですかね、こんな感じで、はい、じゃあ早速お願いします。やりましょうか。はい、じ
じゃあ行きたいと思います。アマちゃん温度行きます。ワン、ツー、ワン、ツー、せーの。